ただいまより林外務大臣の定例会見を始めます。大臣お願いいたします。はい、冒頭3件、ございます。まず1件目ですが、本日の閣議で外務省の幹部人事が承認をされました。8月10日付で発令をする予定です。このあと資料をお配りいたしますが、まず森武夫次官は退官しますが、ロシアのウクライナ侵攻と、まさに激動する国際情勢の中で、2年4にわたって政策面、マネジメント面の双方において果敢に、事務当局を率いてもらったと、感謝をしております。森次官の後任には岡野正隆官房副長官補に就任してもらいます。市川敬一総合外交政策局長がその後任となり、総合外交政策局長には神戸康弘北米局長を、北米局長には有馬豊南部アジア部長を当てます。山田茂雄政務担当外務審議官は大臣官房付きとなり、後任には船越武弘アジア太陽州局長に就任をしてもらいます。そしてアジア太陽州局長には鯰弘幸経済局長を当て、経済局長には片平聡国際法局参事官を承認をさせます。新たな体制の下で引き続き組織一丸となって幅広い外交課題に全力で取り組んでまいりたいと考えております。2件目でございますが、2025年に日本で開催をされます第9回アフリカ開発会議 TICAD9 を横浜市で開催することが閣議了解をされました。具体的な開催時期については今後アフリカ各国と調整をしてまいります。3件目でございますが、本日日豪部隊間協力円滑化協定の締結および交付のための閣議決定が行われました。本協定は日豪の各部隊が他方の国を訪問して活動を行う際の手続きや法的地位を明確にすることを通じまして、部隊間の協力活動の実施を円滑にするとともに部隊間の総合運用性の向上を図るものであります。日豪は基本的価値と戦略的利益を共有する特別な戦略的パートナーであります。我が国にとっての初の円滑化協定の締結相手国が豪州となったことはこの緊密な関係を象徴しております。この協定の締結により日豪の安全保障防衛協力がさらに促進をされ、インド太平洋地域の平和と安定が強固に支えられることが期待をされます。私からは以上です。それではご質問のある方は挙手をいただき、指名を受けましたらお近くのマイクに移していただいて社名指名についてご質問ください。では NHK 五十嵐さんどうぞ。NHK の五十嵐です。よろしくお願いします。政府安全保障協力能力強化支援 OSA について伺います。一部報道で来年度はベトナムやモンゴル、ジブチなど6カ国を対象とし、来年度予算に関連費用として約50億円を盛り込む方向で調整と報じられていますが、 OSA の今年度の進捗や来年度の調整状況について伺います。はい、令和5年度につきましてはフィリピン、マレーシア、バングラデシュおよびフィジーを対象候補国として警戒監視等の海洋安全保障分野の能力向上、これに貢献をする能力向上に資する機材供与を想定したこの専門的な調査、これを外部事業者に委託して行っているところでございます。令和6年度の OSA 案件につきましては、OSA の目的に照らした支援実施の意義、また日本として把握している各国のニーズ、各国の経済社会状況等々を総合的に勘案をいたしまして、今後検討していくところでございます。予算要求につきましては、我が国の安全保障にとっての意義、また各国のニーズ、我が国の自主体制等々を踏まえまして、外務省として適切な規模感を検討をしているところでございます。はい、次のご質問どうぞ。では読売新聞与田さんどうぞ。読売新聞の与田と申します。冒頭ありました人事の関係で今回次官になられる岡野さんに期待すること、また起用の狙いについてお聞かせ願います。はい、
個別の人事について逐一コメントすることは控えたいと思いますが、人事は能力実績を踏まえて適材適所の考え方で行っております。G7 広島サミットで議長国として法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序の維持強化の重要性を確認しまして、これを守り抜く決意を新たにするというメッセージを世界に向けて力強く発信したところであります。またこの先般の南西アジアアフリカ訪問でも感じましたけれども、引き続き外交課題が山積し、我が国のリーダーシップが期待をされております。新たな事務当局の体制となる中でですね、G7 広島サミットを含めたこれまでの成果、これを踏まえつつですね、この岡野次官を率いる事務当局の総力を挙げて、幅広い外交課題に全力で取り組んでいきたいと考えております。はい、次のご質問どうぞ。では共同通信桂田さんどうぞ。共同通信の桂田です。冒頭ご発言のあった TICAD9 の開催地決定について伺います。外務省では開催地を全国から公募されていましたが、次回で4回目の開催となる横浜市を選ばれた理由を教えてください。また大臣も先日アフリカ諸国を訪問されたばかりですが、日本のアフリカ外交における TICAD の枠組みの重要性について改めてお考えをお聞かせください。はい、まず横浜市でございますが、 TICAD9 の開催地につきましては複数の自治体から紹介がありましたことを踏まえて公募を実施をいたしましたところ、応募は横浜市のみからということでございました。横浜市は会議場、宿泊施設、アクセスの利便性などTICADを開催するための必要な要素を満たしております。また同市はアフリカとの継続的な交流、そして幅広い分野での協力に取り組んでおりまして、過去3回 TICAD を開催した実績もございます。こうした要素を総合的に検討した結果、今般横浜での TICAD 開催を決定いたしました。またこの TICAD の枠組みの重要性についてですが、この日本が1993年にこの TICAD を立ち上げて以降、約30年間にわたりましてアフリカが自らが主導する開発、これを支援していくという精神で取り組んできたところです。他国に対するですね、対アフリカフォーラムが、この他国による対アフリカフォーラムが多数存在する中で、TICAD は先駆的かつ主導的な役割を果たしてきたと考えております。私が総理特使として参加した昨年8月の第8回アフリカ開発会議 TICAD8 においてもですね、アフリカと共に成長するパートナーとして人への投資、そして成長の質を重視するという我が国らしい方針を打ち出しております。アフリカは今後長期にわたって成長が見込まれるそうした地域でございまして、アフリカ諸国との協力、これは我が国のみならず地域国際社会の平和と安定繁栄、こうしたものに不可欠であると考えております。今回の私のアフリカ訪問においてもこうした点を念頭に置いてですね、有意義なやり取りができたと考えております。我が国として今後 TICAD のプロセスもさらに推進しつつ、これまで培われてきた日アフリカ関係、これを一層進化させてまいりたいと考えております。はい、次のご質問どうぞ。では TBS 宮本さんどうぞ。すみません、 TBS の宮本です。ありがとうございます。大臣外遊行かれてましたがお疲れ様でした。長い外遊だったと思います。特にアフリカに関連して伺います。アフリカ3カ国訪問されました。で、ロシアに関しては日本とは必ずしも立場が一致しない国もあったかと思います。ロシアに関してですね、どのような議論が行われて認識のすり合わせができたかどうか、またその溝があったとしたら今後それをどのように埋めていくか、お考えをお聞かせください。はい、我が国は G7 議長国としていわゆるグローバルサウスと呼ばれる国々との関係強化、これを重視してですね、さまざまな取り組みを行ってきておりまして、今回の外遊もその一環ということでございます。各国における会談で各国要人と胸襟を開いて意見交換を行いまして、法の支配に基づく自由で開かれた国際秩序の維持強化やその他の重要な国際課題への対応について連携を図りました。その中で今お話になりましたロシアによるウクライナ侵略についても
議論をいたしまして、ロシアによる黒海穀物イニシアティブの終了、これがですね、アフリカを含む世界の食料安全保障に影響は、食料安全保障に与える影響について懸念を共有しまして、同イニシアティブの再開に向けて国際社会が一致して協力をしていく必要があるということも確認できたところでございます。こうした今回の成果も踏まえてですね、さらに各国と協力をしていく考えでございます。はい、次のご質問どうぞ。では朝日新聞植地さんどうぞ。朝日新聞の植地です。東京電力福島第一原発の処理水の海洋放出計画についてお伺いします。政府は IAEA の報告書をもとに国際会議やさまざまな場所で説明をされていると思いますが、現在各国や国際世論の理解は得られていると大臣お考えになりますでしょうか。また説明にあたってさらなる改善点などがお考えでしたら、それも合わせてお伺いします。はい、アルプス処理水の海洋放出の安全性につきましては、IAEA 包括報告書の結論を踏まえて、政府として国際会議の場や二国間会談の機会に日本の取り組みを丁寧に説明してきておりますほか、X などの SNS を活用して、全世界に積極的に説明発信を行ってきております。その結果、アルプス処理水の海洋放出が、国際安全基準に合致することなどを結論付ける IAEA 包括報告書に対する支持表明、これ広がっておりまして、米、豪、ニュージーランドなど多くの国々が直ちにこの包括報告書を歓迎するなど、前向きな反応を示しております。また韓国政府も IAEA 包括報告書の内容を尊重するという立場を表明しております。またフィジー政府から IAEA 包括報告書が海洋環境の悪化に対する懸念を払拭するのに十分な安心感を与えるものであると、こういう発信がありました。さらに現在ウィーンで開催中の NPT 運用検討会議の第1回準備委員会におきましても、ドイツまたチェコ等が IAEA の取り組みを支持する旨発言をするなどですね、アルプス処理水の海洋放出に対する理解が広がっていると考えております。説明にあたってはアルプス処理水について客観的かつ正確な情報を提供するということが、その安全性についての国際社会の一層の理解を得る上で極めて重要だと考えておりまして、その観点から科学的根拠に基づく丁寧な説明を心がけておりまして、今後もそのような説明に努めていきたいと考えております。はい、次のご質問どうぞ。では桂田さんどうぞ。共同通信の桂田です。今月18日に予定されている日米韓首脳会合について、これに合わせた大臣の訪米やまた日米韓外相会談の実施予定はあるでしょうか。お聞かせください。はい、私は諸般の事情が許せば8月18日に米国キャンプデビッドにて開催されます日米韓首脳会合に出席する岸田総理に同行いたしまして、同17日から訪米するということで調整中でございます。私の訪米中の日程については日米韓首脳会合への同席以外現時点で何か決まっていることはございません。はい、次のご質問どうぞ。では朝日新聞植地さんどうぞ。日中関係について、朝日新聞の植地です。日中関係についてお伺いします。12日に日中平和友好条約締結から45年になります。条約にはいずれの地域にも覇権を求めるべきではないということや主権や領土保全の相互尊重などが盛り込まれています。現在の中国の対応として条約の趣旨は尊重されているか、また遵守に向けて日本として今後どのように働きかけるか大臣の考えをお伺いします。ご指摘のとおり、本年は日中平和友好条約締結45周年であります。日中間では1972年の日中共同声明、それから1998年の日中共同宣言、2008年の日中共同声明といった基本文書と並んで、1978年の日中平和友好条約に記された精神と方針の下で、日中関係を発展させてきておりまして、我が国としてはこうした立場に何ら変更はないということでございます。日中間には現在も引き続きさまざまな可能性とともに数多くの課題や懸案がございますが、
このようなこれまでの積み重ねも踏まえつつ、昨年11月の日中首脳会談で得られた前向きなモメンタムを維持しながら、主張すべきは主張し、責任ある行動を求めつつ、諸懸案を含めてですね、対話をしっかりと重ねて、共通の課題については協力するという建設的かつ安定的な日中関係、これを日中双方の努力で構築していくことが重要であります。引き続きあらゆるレベルで緊密に意思疎通を図っていきたいと考えております。はい、それでは最後に1問、共同通信、桂田さんどうぞ。たびたび失礼いたします。共同通信の桂田です。靖国神社の参拝について伺います。8月15日の終戦の日に合わせ参拝するお考えはおありでしょうか。はい、岸田内閣の一員といたしまして適切に判断をいたします。はい、会見以上です。させていただきます。ありがとうございました。はい。